ただ座れるだけじゃダメなんだ。俺がナズナちゃんに恋をした状態で座れて初めて吸血鬼になれるんだよ。やめてやめて、恥ずかしいよ。だから俺はナズナちゃんのことを好きになりたいんだ。言わないで。お分かりいただけただろうか。一応何なのあれは。